社長これっすかもしや。おはー。あ、まさかのそういう感じ。さあ、これで。うん。カンギスが探していた大妖精の泉を写し絵に収めてカンギスに見せてあげた。ちょっと一旦私、果ての村に戻ろうかな。西果てーる。ここは？あ、そっか、果ての古代研究所までワープできるんか。まあ、とりあえず、ミヤマガナの祠にワープしましょうかね。バイバイ、カンギスさん。はい、到着。なんかね、この村で、なんだ？別に今何もなかった？気のせいか。この村でさ、何やった？言いたいことが。あ、そうそう。この村でのミニチャレンジがめちゃくちゃ多いけんさ、どうにかクリアしたいんやけど、なかなかクリアできんのよね。てか、雨でも普通にあれ、火燃えてますけど。何？じゃあなぜ前は消えてたの？この村結構広いよね。そうよ。せめて、あ、ここなんか落ちたらやばそう。落ちたらやばそう。ん？あの人は何してんだ？え？家壊してますけど、何してんの？え？何してんの？雨っすね。いやー、きついっす。何してるの？家を壊してるんすよ。この家、誰も住んでないし古いんで、果ての村の全員一で壊すことになったっす。ここに住んでた人がお城に宮遣いに行ってから、それからずーっと手つかずらしいっすよ。へぇー、ここ買いたいとかできるの？自分に言われても困るっす。壊すのやめてほしいなら、奥にいる社長に直接相談するしかないっすよ。これ、社長。社長。ふぅ。あなたは？桜田工務店の大工、えのきだだ。何してるの？ここを壊している。買います。知らん、社長に聞け。なんだって。あ、社長これっすか、もしや。おはー。あ、まさかのそういう感じ？私に何か用？あなたは誰？私？私はこの桜田工務店の棟梁兼社長兼デザイナーの桜だよ。新築、建築、解体、外交、家のことなら何でもござい。その名も桜田。ダダダ桜田工務店歌うな。桜田、歌ったし。うるさいな。何その動き。あれ？このダンス知らない？子供たちの間で流行ってるはずなんだけど、知らないよ。とにかく、大した用がないなら邪魔しないでくれるかしら。私に何か用？何してるの？見ての通り、使われていない家壊してるとこよ。このご時世、なかなか買い手がつかなくってね。村の人たちの意見で壊そうって決まったのよ。じゃあ私が買います。なんなのこの子。いきなり買うって。まあいいわ。説明してあげる。この家ね、長年使われてないから村の会議で取り壊すことになったのよ。だから家の解体費、土地代、その他込み込みで村から5万ルピーで請け負ってんだけど。あなたが買うってんだったらあなたが5万ルピー出せる？無理です。そうよね。私もあなたと同じくらいの頃、すごくお金に苦労したもの。その気持ち痛いほどわかる。いいわ。いいわよ、あなた。よし、じゃあここ。特別に3000ルピーで譲ってあげる。その代わり、薪の束30個持ってきてちょうだい。こちらもいろいろと物入りでね。分かったら言って、そしてあなたの本気見せてちょうだい。おっと、そうだ。何？えのきだ、かつらだ、手を止めて。ま、じゃないと壊されるよね。合点。幸せを運ぶ匠。果ての村で家を買うことになった。桜田工務店の社長、桜田に薪の束を持っていけば、本来ならば5万ルピーのところを3000ルピーに負けてくれるらしい。薪の束を30本集めて持っていこう。今私、109ルピーしかないんだ。109ルピーしかないんだ。ちなみに家の中どんな感じ？見れる？あ、ここ扉じゃないのね。扉じゃないのね。あ、こっちか、入り口。あ、休み夜、休み夜。うわ、何もない。何もない上に、なんか若干誇ってますな。まあ、使われてないって言ったけんしょうがないんやろうけど。
階段下のデッドスペースも有効活用せねばね。何あっこ登れるんじゃない？そういうわけではない。落ちたわ。なんなんやろあれ。あ、おお、いい天気になったじゃないか。はーい。薪の束30個払っていただけるのかしら。まだです。なんてアマちゃん。若いんだからそれくらいに苦労はしてきなさい。どうも。何してるの？休憩だ。ところで、あの家買うのか？買いますよ。なかなかの男気。それほどでも、我が社に欲しいくらいだが、名前は？リンクです。お、就職まで。そうか、なら入社は無理だ。なんで？名前の左右がだじゃないからだ。え、そういう？名前の左右がだであることが入社の条件だ。社長の桜田がそう決めている。シャゼというやつだ。さて、金を稼ぐんだろ？早く行った方がいいんじゃないか？そうっすね、そういう条件なんや。あの人だけなんか横幅広いね。どうもっす。やっと休憩が入ったっすよ。よかったね。いやーほんとっすよ。解体作業とかマジきついっすよ。これを一日中ぶっ通すの木田さんとかマジパネース。ある意味憧れるっす。そうそう、そういえば兄さんと社長との話が聞こえちゃったっすけど。この家、兄さんが買うんすか？まあね。うおーすげえ。自分より若く見えるのにすげえっすわ。自分も頑張ってバリバリ稼がないとな。お兄さんいい人だね。おー、超いい天気だわ。てか孤立してるな。お、この石持てるの？あ、下に。か、カエル。はぁ、カエルが。桜戸さんの手前で消えたわ。くっそー、石を抜けたらあんなのがあるのね。あ、ここに馬をつなげるってこと？でもってあっちには鍋もあるし、そして池まである。あー、いい感じじゃね。まあ、この池には何もおらんみたいやけど。この辺の、あー、別にハスの花が取れるとかいうわけでもないんやね。ふんふん、なるほど。結構広々してるね。ん？こっちの方はもう、もはや果ての村ではないんじゃないかの。果ての村なのかの。何あそこ。あ、ボコブリンの集落っぽいね、あれは。うん、多分きっとボコブリンの集落だね。あ、あそこがあの悪魔の像のとこか。悪魔の像ではないかもしれんけど。まあなんかいろいろ黒い感じはするけど。でも悪いやつじゃなかったよね。普通にハート増やしてくれるし。なんやっけ、あの、頑張りゲージも増やしてくれるんやろ？まあお金と引き換えらしいけど。でも正直お金と引き換えの方がやりやすい気がするけどね。さあ、私は。頑張ったどれぐらい捕まえたっけ ?10 匹いるって言ったよね。へえ、何をやってんだい。あの子今バッタ追いかけおらんかった？古代のネジがどうした？おい！ やあ、俺はトレジャーハンターのベリスだ。拾い集めたガーディアンのパーツをどうするのかって？あっから古代研究所の学者さんがいい値段で買い取ってくれるのさ。でもちょっと待てよ。まさかガーディアンを修復してたりして。ところで君。ガーディアンの残骸とかには興味あるかい？まあ興味あるね。どれが気になる？あ、売られるんすか、私。いやー、いいよ。他に何かあるか？大丈夫です。では、さらば。だって一応それも、ミニチャレンジの中にあったよね。あの、古代のパーツを持っていけばいいっていうやつが。またちょっと畑の方に行ってみるべきかな。あの男の子は一日中ああしてるんだろうか。よし、じゃあ私はちょっと畑の方で、あれ畑どこだ？畑の方でバッタ集めをしたいんだけど、ないじゃねえか畑。あ、掃除中、お姉さん。なになに？
人を呼びますよ。あ、ごめんなさい。私ったら、よく見るとイケメンですね。あ、また私ったら、いつもこんな調子だから主人によく怒られるんです。もうあっちに行ってください。あ、ごめんなさい。言い過ぎました。ではこれを、わび卵です。お、鳥の卵。新鮮な鳥の卵。太い木の上などに作られる鳥の巣から手に入る。あ、そんなのもあるんや。栄養が豊富で料理の材料に最適。ありがとうね、タマナさん。へえ、木の上に鳥の巣があったりもするんやね。そういうのも見つけてみたいな。なんかすごい不審者扱いされたけど。あ、バッタ。ああ。私のバッタが。くっそー。バッタがどこにおるかわからんけんさ。むやみに走れんね。ね。くそー、つらい。その辺にバッタはいませんか。この村にはバッタがたくさんいるということはとりあえず分かったんやけどね。ちょ、リンゴが欲しい。はっ、よし、オッケー。なんか若干暗くなってきたけど、あっちの方か。あっちの方だな、畑。とかって畑を目指しよったら、目の前にバッタがおったりとかする可能性が。前回この辺にいっぱいおったよね、なんか。お、カエル。消えたわ。くそ。やっぱ一回取ったらいろいろとおらんなるんかね。あ、バッタ。あれはバッタだ。はい。ゲットー。あとはもう、いないなぁ。ん？いない？いないよね。うん、いないわ。間違えた。ああ。し、撃ったところでってことか。ココはなんかこの村で変われよるっぽいけん攻撃せん方がいいんかな。したけど。思いっきりしたけど。頑張った。これぐらい遠目からじゃ見えんのかな？ん？葉っぱが飛び寄るだけか。ちなみに、あと何匹？今5匹。あ、半分や。あと半分。あと5匹。ちょっとやる気が出てきたね。ちょっとやる気が出てきたね。よいしょよいしょ。よし、頑張って捕まえるよ。さあ、飛べ、頑張った。飛んで私に居場所を知らせておくれ。いないのか？あー、いないっぽいなー。なんもおらんね。あ、おった。よし、あそこに6匹目の頑張ったが。さあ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 。さあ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 。おっしゃー。6匹目。さあ、あと4匹。あと4匹。もうおらんか。くそ。まあ、集めたところでさ、集めたところであの人頑張った絶対欲しくないけどね。さあ、こっち。お、おった。7匹目。はい、7匹目。あとは？あと3匹よ、3匹。いやー、希望が見えてきた。どうよ。お、おったやん。8匹目。はい、これで8匹目の頑張った。あ、あっちにもおった。おっしゃ、これはいいよ。お、おるやん。
ここで集まる。これで9匹やろ。そしてあっち。はい。おっしゃ、これで。10匹。イェーイ、集まったよー。はっ。てやー。さあ、向かおう。すげえ畑荒らし寄る感があるけど。ね。お兄さん、お兄さん。で、お兄さんどこにおったっけ？なんか確か、こっちの方に。あ、あそこや。おったおった。あんたは、なんかよ、持ってきたよ。え、頑張れパッタ、もう捕まえてきたの？仕事できるな、あんた。俺なんかまだ一匹も捕まえてないのに。頑張れよ、あと90匹だぞ。捕まえてきた頑張りパッタ、見せてくれよ。どうぞ。ひーふーみー。おお、確かに10匹。じゃあ、俺が預からせてもらうよ。じゃあ、こいつはお礼な。やったー、銀ルピー、100ルピー、銀色にキラキラと輝くルピー、とっても嬉しい。よーし、じゃあ、あとは俺が必死こいて集めるわ。愛しい月見さんとのデートを夢見て、もう自分のことになってんじゃん。この満作、草原を駆け回っちゃうぞ。あ、今ので完全にバレたな。最初からバレてるよ。大丈夫だわ。愛しの人が望むものコンプリート。さあ、これでコンプリートしたよ。そして、あ、この辺はもうコンプリートしたやつね。はいはい。解放、さらなる力、古代素材と空間でいいことをしてくれるらしい。これはあれか？プルアに古代素材を渡すっていうことかな。ちょっと一旦それじゃあ、プルアのところに行こうか。果ての古代研究所。便利やね、果ての古代研究所へのワープがあるっていうのは。プルアやい。日中。なんか質問ある？いいことって？はいほーい。よくぞ聞いてくれました。古代素材を持ってきてくれたら、お礼にアイテムをパワーアップしてあげちゃう。シーカーセンサーのパワーアップなら、古代のネジ3個よ。リモコン爆弾なら、古代のシャフト3個かな。ビタロックなら、古代のコア3個ね。わかったら、私の顔見つめてないで、早いとこ古代素材で集めて持ってきてね。じゃあ、とりあえず、お、チャレンジ更新された。古代素材持ってきてくれた？持ってきたよ。じゃ、その古代素材と引き換えに、私がシーカーストーンのアイテムをパワーアップしてあげちゃう。お願いします。元気なのはいいんだけど、私の欲しい古代素材持ってないよね。せっかくアイテムのパワーアップしてあげようと思ってたのにな。シーカーセンサーのパワーアップなら、あ、私何？ 3 個ずつ持ってないの？結構集めたと思ったんやけどな。ちなみに？ちなみにそうだね。古代のネジ1個。アーシャフト2個。歯車はいらないの？バネもいらないの？なるほどね。じゃあ、あとは、アッカラ村やっけ？そっちの人が欲しがっとるってことかな。とりあえずなんか更新されて、これや。プルアに古代素材を渡せばアイテムをパワーアップしてくれるらしい。ふんふん。旅人の剣は私持ってないけんね。じゃ、とりあえず、もう一人の研究者。アッカレ地方、アッカレ古代研究所。アッカレ地方ってどこやっけ？ロベリーのことをちょっと教えてね。アッカレ地方はどこですか？あ、場所は教えてくれないのね。なるほど。こんにちは。ご用は何でしょう？特にないかな。はい、それでは。それでは、お、これは？シーカーセンサーについて、分析、指紋。シーカーセンサーとは、シーカーストーンの基本アイテムの一つ。勇者の試練が眠っている古代の祠を探知したら、音に導いてくれる。古代の祠に近づくほど音の感覚が短くなる。探知をやめたいときは、マップ、シーカーセンサーオフすればよい。まあわかってるね。シーカーセンサーの、機能自体をちょっと忘れかけていたけれども。若干ね。
若干。あ、そっか、その場所を、じゃ、これで、目的地設定しました。あっちの方向やね。はい、ということで、じゃ、今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。